決まったようだね。君の今後のプロデュースでその楽曲が生かされることを期待しているよ。さて、だいぶ遅くなってしまったことだし、今日は君ももう上がるといい。来週から気分も新たに頑張ってくれたまえ。それじゃ、お先に失礼するよ。新シーズンにふさわしいいい朝だね。では新たな目標を発表しよう。うん、いい返事だ。では行ってみよう。今シーズンの目標はこれだ。君の活躍に期待しているよ。おっと、いかんいかん、もう一つ大事な要件を忘れるところだった。実は君の力を見込んで、今週からもう一人君にアイドルを担当してもらおうと思う。ああ、君ならば可能だろうと思ってね。いろいろ大変だとは思うが、よろしく頼むよ。では早速、新たにアイドルを一人選んでくれたまえ。お褒めの言葉ありがとうございます。不思議ですね。私、プロデューサーの言葉には上辺だけではない真の心を感じる気がします。なんと、そのようなお話が。そうでしたか、プロデューサー。実は私もそのことを考えていたところでした。いつになれば私は前に進めるのかと、いつになれば使命を果たせるのかですが、ついに時が来たのですね。何やら全身の血がたぎってまいりました。私の方こそよろしくお願いいたします。重大かもしれません。使命とは私の果たすべきこと。アイドルとしての頂点に立ち、多くの人に歌声を届けることこそが私の使命。私はずっとそう定められてきたのです。
幼き頃よりずっと。そうですか。はて、私は武家の生まれではないのですが。はい、こちらこそよろしくお願いします。プロデューサーの素晴らしき采配、心より期待しております。私にとっては当たり前のこと。お気遣いは無用です、プロデューサー。はい、こちらこそよろしくお願いします。プロデューサーの素晴らしき采配、心より期待しております。四条高根くんか。彼女は不思議と高貴な雰囲気の漂う、どこか謎めいた魅力のある女の子だと思うよ。ついさっきまで事務所にいたはずなんだが、今は姿が見えないようだね。プロデューサーだったのですね。いきなり大きな声を出して申し訳ありません。不意に背後に気配を感じたもので、つい。まあ、そうでしたか。お気遣い感謝いたします、プロデューサー。なんと、そのようなお話が。そうでしたか、プロデューサー。実は私も
そのことを考えていたところでした。いつになれば私は前に進めるのかと、いつになれば使命を果たせるのかと。ですが、ついに時が来たのですね。何やら全身の血がたぎってまいりました。私の方こそよろしくお願いいたします。重大かもしれません。使命とは私の果たすべきこと。アイドルとしての頂点に立ち、多くの人に歌声を届けることこそが私の使命。私はずっとそう定められてきたのです。幼き頃よりずっと。お嬢様、私決してそのような大層な場所で育てられてはいませんが、ただ実情は近からず遠からずといったところかもしれませんね。こちらこそよろしくお願いします。プロデューサーの素晴らしき采配、心より期待しております。プロデューサー、一つお伺いしたいのですが。はい、プロデューサーから見て私はカチカチなのでしょうか。あ、いえ、どうやら私は油断をするとつい表情が硬くなる癖があるようで、そのようなところを近寄りがたく思うファンの方もいるとの話をお聞きして、一体どうすればと。はい、それはとてもありがたきことですが、しかし自らの至らぬ点は克服したく思いますので。なんとしかしそこはカチカチではないのではないかと思うのですが。気持ちにゆとりですか。はい、確かに
その通りかもしれませんね。プロデューサー、貴重なご意見ありがとうございました。とても参考になりました。賞賛があるってことですよね。なら答えなくちゃ女が廃ります。相手の出方次第で臨機応変に。分かってますよ。それじゃあプロデューサー行ってきますね。